言葉を定義する、実は非常に重要なことで、例えばこの定義をしないまま、この部屋整理しといてと指示をしたらどうでしょう。おそらく10人いれば10通りの整理の仕方があるのではないでしょうか。ある人は書類の山を全部ファイリングしたり、またある人はデスクの上のものを全部引き出しの中にしまい込んで整理できましたと言うかもしれません。でも、いらないものを捨ててほしいという思いを込めて、この整理という言葉を使っていたら、いるものもいらないものも全部引き出しの中にしまわれている状態を見て、何これ、全然整理できてないじゃん。でも整理した本人からしてみたら、机の上何もなくなってるし、めちゃくちゃ整理できてるじゃん。これ以上どうすればいいの？心の声が聞こえてきそうなんです。こうやって上司と部下の関係が悪くなっていきます。